ナスカスマイティのチャンネルです、2月の23日水曜日、時刻の方は15時40分です。ですね、おとといね、3泊4日のパクサン遠征から帰ってきたんですけども、この3泊4日のねパクサン遠征どんな感じだったかっていうのをねちょっと振り返ってみたいと思います。ね、まずねバンビエンからねパクサンへのルートはね、いくつかあります。いくつかあるんですけども、一番オーソドックスな、国道13号線、ビエンチャンの、北にビエンチャンから北に向かうね、北線とビエンチャンから南に向かう、南線があるんですけども、この、北線と南線、これを使ってですね、移動しました。でビエンチャンのね街中、ナコルワンですね、首都の街中はですね、回避して、一旦、ビエンチャンの北から、タゴンっていうね、ビエンチャン郊外に抜けるね、道があるんで、そこを利用して、そのまま、タゴンから、南線に入ってくるルートでした。でこれ使うとですね、バンビエンパクサンがね、片道298キロです。まあほぼほぼ300キロですね。でこの300キロ、行きはね、10時30分ぐらいですねに、出発して、パクサン着いたのがね確かね18時30分ぐらいだったんで8時間です。で帰りはね、9時半にね、パクサンの宿を出てですね、バンビエンにたどり着いたのが17時30分、まあ、こちらもね8時間ですね。まあね300キロ8時間、まあ、そんなにね急いでね移動したわけでもないんで、こんなもんだと思います。いいペースで走ってきました、でまあ一泊ね雨降っちゃってどうしようもねって2泊3日のつもりだったんですけど3泊4日になりました。で この雨ねすごかったですね。バンビエンはねバンビエンの北側にあるね、ロムだから風ですね、風洞窟にかかる、木の橋があるんですけども、それがね見事に流されましたね、流されたね動画なんかがねSNS でねだいぶシェアされてました、それぐらいね、ラオス全土でね雨降ったみたいです。でそしてね冷え込みもきつかったですね。フワパン県、サムヌアっていうなんすかね、パテトラオがね立てこもった、本拠地ですね、洞窟の中にね基地を作って、なんだろう、当時の政府軍にと戦ってたっていうね、そういったファテトラオのねベースがあったサムヌアっていう町があるんですけど、そこをねなんと気温2度だったらしいです。気温2度すごいよね。あとねルアンパバーンもね、11度で、バンビエンは、13度、ビエンチャン12度で、僕のいたねパクさんもね、13度までね冷え込みました、もう13度って言ったらねバイクなんて乗ってらんないですからね、寒くて。で雨も降ってるしね、まあ、そういうわけで、3泊4日の、遠征になりました。でねこの3泊4日のね遠征にね、かかったね費用なんですけれども、トータルコストがね、95万6500切符ってことは、まあほぼほぼ9600円弱ですね。9600円弱、3泊4日でしょ。だから4日で、まあ1万か、安いね。ないですね、でこれの内訳です。内訳ね、まずガソリン代ですね。ガソリン代がね25万です。今ねガソリン高いんで、5万切符で、3.5 リッターぐらいしか入んないんですよ。で 3.5 リッターぐらいしか入んないんで、いつものツーリングよりもねだいぶひょっとしたら下手すりゃね倍ぐらいかかってますね、ガソリン代が、これ300キロでね25万はねちょっとね今までのツーリングの中でね一番ねガソリン代がね高くなってます、でその時、宿ですね、宿、逆に宿はね安かったっす。前のね動画でもご紹介した通り1泊5万なんで1泊500円です、これでここね500円だからね、まあ3泊しても、15万切符の、まあ1500円ですね、1500円の宿代でした。でそしてね、3泊3日間のね、
酒代、ビールですね。ビールはね、13万キップです。13万キップ、13本ですね。13本飲みました。うん。で、これはね、宿の部屋に、ね、持ち帰って、飲んだビールなんですけども、あ、これは13万ですね。あとね、食費がね、38万5千キップ、38万5千キップかかってます。で、この食費はですね、まあ、ラオス美食クラブでご紹介したポンホーンのね、チャーハンと麻婆豆腐、あれがね、7万です。で、それでね、あと、寿司屋ですね、たくさんの寿司屋、これがね、9万2000キップです。9万2000キップ。で、その後ね、焼き物屋ですね、焼き物屋ね、これもね、7万キップ。あとね、3泊の、最後の夜、どっこも閉まったんですね。どっこも閉まったんで、メコン沿いのね、ちょっとこじゃれたね、小綺麗なレストランに行って飯食いました。で、そこがね、15万3000キップでしたね。で、まあ、これで、この中にね、店の中に飲んでるね、まあ、大体ね、2、3本、3本か。どこの店も3本ずつ飲んだかな。うん、3本分のね、ビール代もね、酒代も入ってます。うん。まあ、けどね、3泊で、ね、4000弱ですよね。うん。だからやっぱり食費がかかんないと思います。うん。で、あとね、雑費がね、24,500 キップ、24,500 キップかかってます。これでね、締めてトータルはね、956,500 キップになってます。まあ、こんな感じでですね、やっぱりね、ラオス国内旅行、うん。こんな金額でね、遊べるから、うん。まあ、住めば都っすね。うん、ちょっとしたね、まあタイと比べるとね、まあ物質的にはね、あとインフラ的にも不便っちゃ不便なんですけども、うん、こうやってバイク乗りなんかにはね、ラオスはいいんじゃないかと思います。あとね、たくさんの宿ね、Wi-Fi がね、激早でした。Amazon に行って動画上げようと思ったんですけど、15分ぐらいの尺の動画が上げるのに2時間かかったんですよ。で、もうこれはダメだと思って。で、宿、こんなね、1泊5万の宿で Wi-Fi 飛ばしてんのかなと思って、で、一応確認したんですね。で、確認したら、あ、飛んでるよって言って教えてくれまして、ウェブキーを教わって接続してみたらね、まあ、それ以降の、あれですね、それ以降の動画なんか10分とかのやつで、どうだ、5分とか、ものによってはね、3分とかね、上がっちゃうんです。ビューン、ビューンって上がっちゃうんですね。もう結局ね、なんか今回パクさんでね、上げた動画はね、あらっかたね、あれです、宿から上げました。うん。まあ、そんな感じでね、ネット環境も非常にいい宿をね、ね、またあそこの家族もね、すごい親切なんで、あそこの宿はね、また、ちょこちょこね、パクさんはね、遊びに行きたいと思うんで、あそこはまあしばらくの間はですね、僕の常夜の鉄板ですね、確定してます。まあそんな感じで3泊4日、2月の18日から18、19、20の、20日か。3泊4日、3泊4日のですね、パクさん遠征、こちらの振り返りをしてみました。この動画はですね、この辺で終了いたします。ご覧いただきありがとうございました。